はい、今回ね、ノックさんから人は間違えるというテーマで、メッセージを送っていただきました。速稼塾の久保でございます。私もね、人は間違えるということは本当にそうだなと思うんで、それを前提に思考を巡らしてるんですよね。誰かから約束をされた時、誰かからビジネスを持ちかけられた時、誰かから投資話を持ちかけられた時、その方は理解しているつもりでも、いや、この人が間違えてるかもしれない、もしかしたら捉え違いをしているのかもしれない、勘違いをしているのかもしれない、いや、もっともっと根っこの方でこのビジネスモデル自体がマーケットを反映させてない、いわゆるね、勘違いをして作られたものかもしれないっていうふうにして受け止めることにしてるんですよ。だからね、人の発信とか誰かが言ったこととか私は鵜呑みにしませんし、同じようにね、発信の中でも、私の発信の中でも鵜呑みにしないことっていうね、繰り返し申し上げていると思うんですよ。自分で考えて、自分で行動して、自分で結果責任を取るってこと、これ以外にないと思うんですよね。だからね、あの人がこう言ったんで間違えましたとかね、あの人がこう言ったんで嘘でした、詐欺でしたっていうのはもうね、通用しないんですよ。結果的にそういう情報の中で判断して行動したのは誰なんですかってことだけしか問われないわけなんですよね。で、今回はね、東証一部のこういうふうなトレードのね、問題がありましたけども、これもね、もうまさにね、精緻に組み上げて二重にも三重にもリスクヘッジをしたものなのに、それでもね、こういったことが起きてしまうんですよ。大きな問題だと思いますけども、実はね、こういうエラーっていうのは日々起きてるわけなんですよ。もちろんサイバー攻撃も受けてます。そういうのを全て想定した上でシステムは組んでるんですけども、それでもね、10年に一度とかね、そういう頻度ではどうしても補いきれないようなミスっていうのが露呈して取引所を停止するというね、最悪のリスクヘッジになってしまうんですよ。これリスクヘッジですからね。取引所を停止することによって市場の混乱を抑える。でもそれでも市場は混乱するんですよ。その混乱よりも停止しなかった時の混乱の方が大きいと判断したんで、最良の策として停止というね、そういうふうな判断に踏み切ったと思いますし、それは私もね、証券取引所を管轄していると同じようなことが起きる。要するに株をやってるとそういうこともあるかもなと思いながらやっていかないといけないんですよね。だからこれによってですね、上場するべき会社の上場株が全然変われなくって、資金繰りが1日目にしてね、悪化してしまったというふうなこともありますし、大きな損害が出るということも想定できるわけですよ。でもそのリスクを背負ってまで上場するのがね、あると思いますし、それから取引所っていうのはいつでも取引ができるわけではない、取引できる、スムーズに取引できる可能性が高いというだけだっていうことも認識しなければなりません。まあコインチェックっていうところがね、暗号通貨取引所でありましたけども、あの騒動もまさにね、この今回の事件とすごく似てるところがあります。コインチェックは資金的にも技術的にも東京証券取引所に及ばないところだったんで、ああいったね、短時間でミスが起きてしまいましたけども、でもやっぱり同じなんですよね。人がやっているものなんですよ。企業といえども人の集まりですから、一人一人の人がミスをして、そのチェックがやっぱりね、甘ければ、もしくは厳しくやってても、これヒューマンエラーとかね、見落としとかね、それから人間の能力ではどうしても及ばないような天変地異みたいな、そんなミスも起きるわけなんですよ。だからそういうことも想定しながらリスクヘッジをしなければならないときに、一つの事業に乗っかっていてね、その事業がこけたからといっていきなり詐欺扱いとかね、そこがインチキだったとかっていうのもまた短絡的な思考ミスではないかなと思うんですよね。まあいろいろと今回もお話ししましたけども、私もこの前ね、税務署から連絡が来て、追徴課税が来たよということだったんですけども、すぐに電話をかけてね、いや、うちはしっかりと納税してもうこれ以上ないぐらい払ってるんで、これで追徴課税が来たら私は、ね、逆にね、売上以上に税金払うことになるよっていうね、ことだったんですよ。まあだから自信を持ってね、問い合わせができました。でももしかして知らない方だったら払っちゃうかもしれないですよね。で払って、で払われたら税務署の方もそれで一件完了しちゃうんで調査もしないですよね。だからね、やっぱりね、自分で間違いが見抜けるようにならないといけないですし、これは間違いかもしれないっていうふうにいつも感じれるような、そんなね、初心を忘れてはいけないかなと思います。初心忘れるべからずですね。どんなことも最初やるときはこれでいいんだろうかって何回もチェックするでしょ。慣れてくるとチェックを怠るんですよ。だから構図魔王を知っています。失敗ってのは得意分野の時に訪れるんですよね。ということで今回は以上でございます。人は間違うもんですからね、お互いに許し合って、そして間違いを繰り返さないように、学びに変えていただければと思います。では失礼します。